知らぬい流忍術ご覧私行くよ。SPG! お、マリーさんこんばんは。おお、5フレになってる。5フレになってる。ほい。おお、すごい嬉しい。そう、4フレはね、さすがにねって感じっすよね。いいじゃん。まあでも言うてもね、まあって感じ。お、リタップさんこんばんは。調整はまあまあ、ほらこのホタルの勝利がとりあえず4フレから5フレになったので、詐欺飛びいけるんですよね。投げの問題は大丈夫です。解決してます。詐欺飛びいけるんですよね。あとは5フレになってて、お、6フレになってるってことは6フレか。え、あー、これは5フレなんだ。これいけなくなったんだ。あー、こうなっちゃうんだ、当たった時。これを解決するにはレブゲージ使わないといけないってこと？確認で。あー、なるほどね。蹴り判定がない。蹴りとかはまあ変わってないっすね。なるほど。なるほどね。で、投げは 25% から、おお、減ってる。 18%。減ってますね。ですよ。はいはい、まあまあ、ですよっていうか、でもこれはさ、もうそもそもがおかしいからな、これな。そもそもバグってただけだからな、これ。25% から投げても回復しないみたいな、これさ。後ろ投げはもちろん大丈夫だよね。あー、オッケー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 。あー、オッケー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 。いいっすね。あとなんだっけ、あ、そう、北斗丸が結構変わってんだよね。北斗丸、はい。で、これガードしてると出ないんだっけ？そうだよね。ガードしてると出なくなったね。前はガードで下りも出せたけど。でもこれさ、反撃少なくねこれ。マイナス5って。マイナス5。
これだから逆に強化じゃないこれガードで5フレしか不利ないってフォワードしか当たんないんだけど。そうだよね。まあここら辺か。簡単なのなんもないとか。待って、いやさすがに推進力があるから、これはダメで、まあ大抵の場合は確定はするけど、マイナス5ってこれ強いな。当たんね。まあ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 、あとはでもね違うんすよね。あとはすごい2段ジャンプね。2段ジャンプの2段目が全然跳ねなくなったっていうね。これキャラによっては届かない場合はまあまあまあありそうですね。これは結構前はもっと跳ねてたんだけど、ビョンビョンって。なおかつ2段ジャンプ中は絶対カウンターになります。これ熱いね。これ実は僕が妄想してたことがこれ実現しましたね。いやこれでもムササビいや結構これきついな。これいけそう。ムササビしないで拾えないっす。こうなるから。まあまあカウンターなのはまあいいけどねカウンターなのはいいんだけど、まあこれじゃないやっぱ空対空のこれだったら絶対カウンターになるから、これかな。チナこれするとカウンターじゃなくなります。フェイントするとこれちょっと良くないよね。フェイント動作挟んでもさカウンター継続してほしいんだけど、これまあでもまあ空対空でしょうね。前に飛んできてるときは、上取られちゃうからね。上取られたら結構やることないんだよな、正直。空対空とか当たらんし。まあもうこういう話になってくるよね。これが生きるっていう、うわーっていうのはあるぐらいでは。2段ジャンプ中は絶対カウンターだから、まあフェイント絡んじゃうとあれだけど、
まあこれちょっと使い道1個できたかなっていう感じはするけどね。これ拾い直せれば最高なんだけどな。そういうわけにいかないので、まあ言って、まあ微妙。まあでも全然いい、ないよりはいい。お、ヤーマさんじゃないですか。こんちゃ。ガロ買ったっすか？ボタン設定、今何使ってるんでしたっけ？パッド使ってます？違うか。アケコンかな？アケコン使ってんのかな？どっちから？あ、オクタだったら、一応ボタン、コンフィグを出すと、こんな感じっすね。まあ、弱パンチ、弱キック、強パンチ、強キックっていうのは、普通のこの、四角が弱パンチじゃないですか。四角が弱パンチ、×が弱キック、三角が強パンチ、丸が強キック。で、僕ね、R1 に、これね、フェイント入れてます。フェイント入れてます。で、僕 R2 は使ってないです。レブボタンの位置はかなり重要ですね。押しやすいところがいいと思います。で、レブボタンは僕、ここです。奥の、オクタでいうとこの、右側の奥のトリガーが、レブガードっていうやつにしてます。で、あと、避け攻撃っていうのがあるんですけど、避け攻撃は、レブガードの手前の、この右のトリガーっすね。基本的にこれだけっす、僕。左側とか背面ボタンは割り振ってないですね。これでいける。レブボタンはめっちゃ大事。もうね、何でも聞いてほしい。わからないこと最初のうち、いっぱいあると思うんで。基本でもさ、これさ、フラフラしてるのがだるいじゃん。何がカウンターヒットになるのもマジ熱いよな、これ。これはめちゃくちゃ熱いよな。絶対カウンターだからね。プリチャあんま強くないみたい。ビリーで頑張っても。ビリー強くていいと思います。まあ、プリチャもまあ、悪くないキャラですけどね。ビリーの方がまあ、勝てるから楽しいと思います。で、あとは、これが、ソリ。いけるな。もうせよ、これ。いや、これ D 指導がいいか。D 指導いけるね。これはいいわね。これ距離が離れなくなったんですね。ガード後に。
確定反撃が高くなったね。 SPG SPG これは素晴らしいね。あとはなんだっけ、なんかあとは本当になんかこんな大きなの入ってなかったはずなんだけど、お、ニールさんこんばんは。なんかメルカリで買ってください。忍法爆炎パンチ、やられ判定拡大、押し合い判定を拡大。これちょっと気になるな。なんか変わってるとか説ある。あんま変わってねえなこれ。うん、あ、そんなことない。あとはガード時のけぞり距離を短縮でしょ。アルバトーレガナッチダッシュバクステ以外のキャンセル可能フレーム不具合修正前の状態の変更。これなんか結構変わってそうだけどな。謎の店は買い逃したらもう買えない系。基本的にはなんかまあ商品がやっぱ入れ替わっていくんで、新しい商品に。でしかもこのキャップ限定色だからもう売ってないんですよね。もう結構不具合修正とかが多いよね。必殺忍び鉢、特定の入力時に必殺忍び鉢が出ない不具合を修正。まあ結構まあ修正系が多いね。調整はでもそんな入ってないんですよね、正直。それ限定ものです。あとなんかオプションが変わったらしいんだけども、ディスプレイかな、違うか。V シンクか。同期のオンオフがあれですね、切り替えられるようになったらしいですね。まあデフォでオフになってるらしいけど、この辺は変わってないよね。まあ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 。まあ、カインとビリーがね、お咎めなしみたいな感じだしね。でむしろビリーちょっと強化だしな。なるほどね。ビリーってでも実際に前使ってなかったから分かんないんだけど、これか。ビリーは不具合修正が上段避け攻撃、上段避けできるフレームが他のキャラクターと異なっていたため同様のフレームになるよう修正。ちょっと短かったんだろうなこれ。上段避けのキャンセル猶予は。ってことなんだろうね。こればっかりはちょっとね、前使ってなかったか分かんないんだけど。なるほどね。まあでもこんなとこっすね、ざっと。そんな変更はされてないんだよね。正直。
うんまあそんなないんだろうなとは思ってたんだけど、大幅なものは。まあでも言ったら前の SPG. あれですよね、不具合が修正されてるだけでもまあ全然いいよねって感じではある。というわけで今日もまったり練習していきますか。 Here comes a new challenger. Hokutomaru versus Mai. 出た、北斗丸か、北斗丸か。二段ジャンプ弱くなったからな、これな。まあ、対戦、実際の対戦でどうなるかみたいな、まあ、気になる。 Get ready. Fight. ゲージ回していこう。カウンターごめん、いいかんだ。何それ、出し切ってる。まだ飛んでない。打っていく。北斗丸のくせに。 Round 1. Get ready. Fight. 痛すぎー。ラッキー。あんたではないか。カウンターしてんのかい。おいしい。危ない。おいしすぎー。わお、sorry。
今の反応できてなかった。北斗丸のくせに。うん。まあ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 。細かな調整だけど、大型調整はいつになるのかな。アンディが来るぐらいなのかな。わかんないけど。お、スパボさん、クーハダンブレイキンガーキャンしたい。ジャストも取りやすいと。まあ、そうっすね、そうっすね、そうっすね。こんばんは。いやー、でも、だいぶ北斗丸戦は楽になったんじゃないかな。あれはいいことやね。はい。ああ、なるほどね。すごいな。すごい元気いいな。めちゃくちゃいい元気してる。当たっとるやんけ。投げちゃう。レブゲージが 55%。おいしんぼ。ゲージ使ってっか。いや、今のもっと強気にいっていいな。わお。おいしい。竜炎部。わお。ソリー。落ち着きを取り戻したな。なんで食らったし今俺。わあ間に合ってないそれ。もったいないけどこれ勝利パンしてこない。おいじゃ大足。リョンさんこんばんは。そう改善されましたよ、あのデバフ。ふざけやがって。あれだいぶでかかったからな。暴れてる。
えらい。まあそうだね、先飛んだ。 Round 1. Get ready. Fight. SPG. 本当 SPG ってやっぱでもいいよな。待って待って、出てない。最悪。スト6は明日調整なんだっけ、エレナと。めっちゃ走ってくるな。暴れてたけどちょっとな、もうちょっと高くいけたな。ごめん、確定。あ、これ捨てたんじゃん今の。超必殺忍び鉢よかったな。次飛んできた瞬間貴様死ぬ。あなんかジャスト関連が結構変わるんだっけ、わかんないけど、演出が入る入らないとか、なんか全然見てないからわかんないけど、いろいろあるっぽいっすね。暗転ジャスパが少なくなる。なんか7時間くらいメンテ。なるほどね。あ、そう今日ね1個試したいことあったんだよな。このさ、確定のこのなんだっけ、オーバーヒート連携 60% 以上の相手のオーバーヒートさせられる連携、はい何でしょうか。これ途中で食らった場合っていうか指導で確認してないからな。指導で確認してないから、これ当たってた時どうしようかなってなってんだよね。コンボいけないんだよなこれ。こうなっちゃうからな。ここの時点で確認して、はい、靴 B ってキャンセル効く。あ、これここ効かない、ここ効かないっすよ。長飛だけいける。長飛だけ、これとこれは長飛だけいけます。これもキャンセル効かないし、これもキャンセル効かない。How my DP? はい、Hell。何も変わらない。納得なんかありました？わあもったいない。取り投げたんだけどな。もったいな。うわーもったいな最悪。打つね。うわもマジかよ。ケビンの攻撃キャンセル猶予が長いよって記事。延々シャカビーやキャンセル歴もけど。ああはいはいはい、そういうことか。オッケー。ちょっと待ってください。あんまりやってこないパターンの行動パターンだからちょっとひよるね。
さよなら。もったいねえ。安いけどまあまあ。ちょっと待って、おかしいぞ。話が違う。まあそうだよねそうだよねゴフレになったからね詐欺飛びできるよな。 Ready. Fight. ごめん、違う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 、びっくりした。ゲージちょっと温存して。マジかよ。やべえ、早すぎた。セガサタン。お相手見てピーチヨーグルト急に食べたくなってきた。早速効果が出てますね。美味しそうな色してる。 Round one. Get 空対空ブローは結構ガチだからな、甘い。ごめん、ソリ。返したいな。うわ、最悪だ今の。いや、さすがに甘いよそれはないでしょ。見てるからね。暴れてんのか、あそこ。打つ必要なかったけど今の打ったわさすがにインパクトは入る。 ready. Fight. いやー、なんでそのミスっていうかな。やべえ、下レブミスってる。それはね、結構無理。ソリ。ごめんゲージがはいはい。 Get ready. Fight. そのこの SPG もうちょっと早く溶かしたいな。よくないっすね後手。いやー、ジャストできないそれ。これ帰ってそうだね。ゲージ1本使います。93%。これ確定オーバーヒートいってもいいな。確定ガークラもいけるぞこれ。あ、死んだわなんか当たって死んだわ今度ショッピングに行きましょう。
いや、だいぶ変わるっすよ。だって前先飛びできなかったんだもん。それができるようになったからだいぶでかいっすね。あ、そうそうそう。ほんとそんな感じ。潮流がいいな。13、まあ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 伸ばせばもうちょっといくけど。 Comes a new challenger. Ma versus Gato. だからそれだけでもでかいし、あと強昇竜もコパコパ確認強昇竜ブレーキングでコンボいけなくなったから、それも超でかい。ごめん。いや、かなり無法っすね。っていうか、まあ、いじられてるとこが、まあ、少ないんだけど、それでも全然。 Round 2. Get ready. Fight. ごめん。いや、そこ確認してもっと高いこといきたいな。あ、ごめん。その拳のま Round 1. 確認、まあ、シャガシーで確認ちゃんとして、もうちょっと高いコンボいこう。あり。あ、安い。ごめん。食うぐらいありがたし。 Round 2. Get ready. Fight. SPG. 通りー飛んでった。やったわね。ゲージ使って SPG 飛ばして、もう一発使っとくかこれ。待って待って、おかしい。俺がミスったか。その拳のまっすぐあ、違うか。今のあれか。ん？でもそうだよな。潮流がいいけど、いいかな。手荒ならこっちだな。65。まあまあま Challenger. Ma versus Gato. あ。すごいカラフルなガトー。とってもカラフルです。 Get ready.
おいしいかも。ソーリー、ごめんなさい。あ、それそうなんだよな。そうそう、手出すとそうなんだよな。やったわね。話聞こかガトーくん、どういうことですか。 Round 2. Get ready. Fight. SPG. あ、マジか。モテね。おいしいかも。だいぶ派手派手しいですね。カラーリングやばいですね。確かに。その拳のまっすぐさ、誰か大切な人に。 Round 1. Get ready. Fight. SPG. うわー、マジか、神屋根。おいしい。使ってくれた。メディコンだ、ごめん。なんで NT になってんだよ。ふざけんなよ。わお。暴れんねえよ。 Round 2. Get ready. Fight. SPG. 痛すぎ何それ、激痛なんだけど。許さないから。やっいやー、今の良くないな。ごめん。その拳のまっすぐさ。ちょっと福一。てか、アンディはいつ出るの？あのさ、情報をもうちょっと SNS で小出しにしてくれへんっていうのは結構思うんだけど。いつ出るの？一体。もしくはなんか次の調整とかいつになるのとかなんか知りたいよな。これか。この運営は実装を前日に発表する。ねえ、ちょっとさ、突然なんですよね、マジでね。仕事しよう。鎌倉さんこんばんは。今日も仕事してきました。まあ確かに毎日がドキドキではある。偉いでしょ。でもそれでも死ねって言うんでしょ。知ってる。
動いちゃうなこれ。全部お金預けて死んで。93、アピか先かアンディか先か、熱い意味合い。だって6月15でしょ確か。スパピの方が先なんじゃないですか普通に考えて。スパピトップ目指せないっすよ、勘弁してくださいよ。アーキャン昇竜がしたいけどね。盾マン使え。盾マンどうなってるんですかね。でもね、なんか調整とかされてるんだろうな。でもこれあれか、ラインを仕上げられるからこれもありだよね。日本トップはいける。日本で3人しか配信してない。そんな限界集落で頑張ったところでって感じじゃない？スパピってスーパーピープルっていうゲームがあったんですよ昔。最初はどえれえ金額の大会絶対やんない。だってもうそれで人集まんなかったんだもん。スーパーピープルっていう神ゲーがあったんですよ。PUBG になんか超能力みたいなのが備わってるパクリゲーみたいなのがあって、それがね人はいなかったんだけどめちゃくちゃ面白かったんだよね。くだらなかったんですよ。うわマジか今の。飛んでった。ごめん。スパピー調べたら半年はサービスで終わってて笑った。そう超短命だったんですよ。可愛いでしょ。切りたいな。忍術ってのは。Round 1 Get ready Fight
なんでタイミングよく飛んでるんだろうな。偉いな。許さないから避けてみなさい。ガチョウ戦よし。うわー、そこで出してくんのか。ワンガードか。やったわね。うーん。 Wins. Round 2. Get ready. Fight. PG. ごめん、痛すぎ。許さないからやったわね。いや、課長戦弱いな、マジで。ノーマル課長戦がマジで弱い。そうか。忍術ってのはうんうんうん。Here comes a new challenger. Ma versus ガート。round 1. Get ready. Fight. だ。 Punch. ごめん。調子こいたわ。PG. 許さないからえいおっ安いけど。よしよしよし。Gato wins. Round 2. Get ready. Fight. えら。まあそりゃそうだ。安いな。ごめん。よくないな。よせ。まだまだあらら避けてみなさい。はあ。なんでそこで垂直置いてんの。やったわね。避けてみなさい。ごめん。確定。いや貴様のような半端者光を失っていようが相プラス3だからな。さあ。展開早い中だったらこれで押し返してでもいいよな。
違うのね。ホタルなのね。ガナッチかと思った。Round 1. Get ready. Fight. SPG. あ、置いてくる。おいしい。ってくる。Round 2. Get ready. Fight. SPG. うわー、ごめん、そりゃそうだ。許さないから大丈夫避けてみなさい痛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 い。それ食らっちゃダメ。やったそれ食らっちゃあかんよ。 Final round. Get ready. Fight. SPG. 動かない。避けてみなさいごめん。ラッキー。ゲージ使って。うわー、ごめん、最悪。うわー、あれ空対空間に合わんか。そっか、さすがに先端すぎたか。もったいねえな。しかも最後駒投げがちらついて動いてしまった。え、待って、マジかよな。惜しい。待って、ミスってんだけど。もったいない。うわー、なんか出てる。使ってくかこれ。
つね痛い。そうだよ、それそうだ。 PG. やったわね。打つしかねえ。あ、もったいない今の。確定しないんだもんな、それな。そうだよね、確定だよね。許さないから。もったいな。うわー、レブガードできてね。ゲージレバーが入ってる。 Round 2. Get ready. オーバーヒート狙られたんだけどな。ごめん、それはそうだ。やったわね。おいしい。見ててねお兄ちゃん。避けてみなさい。許さない。投げてくると思った。ソリなんかミスってる。最悪。どうしようか迷っちゃった。いやー、それよくない。食らっちゃいけない。うわー、最悪だー。ごめん、マジ最悪だ。俺のミス待たなきゃ。最悪だ今の。ごめん、やらかした。悩んじゃったな。そこでゲージ使ってもなとかってちょっと思って、でそこからのちょっと動きが全て良くなくなってしまった。日本語難しい。 Here comes a new challenger. Jenny versus Mai. Round 1. Get ready. Fight SPG. やったわね。PG. ごめんなさい、僕が先に出してます。許さないから。助かった。長いなそれ。えらいな、ガードしてんの。 Wait. Round 2. Get ready. Fight SPG. これならどう？ガチョウ戦？ガチョウ戦？それ夢だっちゃう。あらら。やだ。パラもWins. Final round. Get ready. Fight SPG. 危ね。安かったかな。ゲージがない。伸ばしたら殺せたか。でも
オーバーヒートするのをちょっと嫌ってしまったな。 Round 1. Get ready. でも走る切るべきだったな今の。避けてみなさい。必殺シルバーちょい残りがだるいな。やったわね。ごめん暴れたごめん。許さない。レール使っていくかこれは。走ろう。うわ食らってんかい。ソーリーごまかした。 Wins. Round 2. Get ready. Fight. SPG. 安いな。えらい。これは SPG 残んないな。やったわね。うわーミンスレーそれ。 Wins. Final. リソースの差で頑張ろう。 SPG とりあえずちょっとで飛ばしたいなこれ。あ投げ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 。 Wins. 私の技のお味はどう？うん。 Here comes a new challenger. さて Ronaldo. ロナウド来た。ロナウド。ロナウドごまかされてんだよな Get 割と ready. な。 Fight. SPG. えら。やるもんだ。よし。まだまだ。避けてみなさい。 Mark wins. Round 2. Get ready. Fight. SPG. Go, go. やべえよくないよくない。おいしい。いやーそれめっちゃ強えよ。 Ronaldo wins. ロナウド怖いなマジで。 Final round. Get ready. Fight. SPG. よくないなこれ。必殺
これでやるねオーケー。やっぱ詐欺飛びは正義だね。私たちいや Round one. Get ready. Fight. SPG. 逃げます。あ、ごめん、撃ったわ。痛すぎそれ。いやー、遠距離 C がマジ強いな。 Two. Get ready. Fight. SPG. 安かった。やるもんだうわーマジか。ブレーキングできてね。Wins. Final round. Get ready. Fight. SPG. だってね、ごめん。こっからたまった。ようやくっていうか、やっとじゃない、違うな、ちょうど日本語がおかしい。足さばきはひょっとしたらうん。今日はね、帰り雨が降ってたからお酒を買って A new challenger. 帰ってこれなかったんだよね。あとコンビニに行かなくてはならない。おー、ガナッチなんか調整入ってたけどよく分かんなかったな。マジカルステップがどうのこうのだったんだけど。 Round one. Get ready. Fight. 久々に対戦すんな。マッチ速度は、いやなんかね、格差マッチが結構なくなったらしいっすよ。そんな感じの調整だった気がする。今回の調整でホタル、いや終わってはないっすね。終わってはない。全然強い、まだ。マッチング幅の調整ですね。でも幅調整されても別に全然なんかマッチング速度は速い気がする。うわ見づら。踊ろうじゃないか。行きまー行きます。Wins. Final round. Get ready. Fight. 行きまー行きます。あーだるいそれ。行きまー行きます。オーバーヒートしてることには変わらず。いやだるそれ。わーぐるぐるしてる。勝たないと。
うわ最悪、ごめん。そう打たなくてよかった。うわガークラさせたな、殺せたな今。もったいね私も忍術が使えるんだ。 Round one. Get ready. Fight. 行きまビーバー。ごめん。ソーリー、なんか打った。チャリだ。アメイジング。 Wins. Round two. Get ready. Fight. よいしょ。さあここからガードしてる。偉すぎ。ごめん。マジそれこれうわーぐるぐるしてる。ごめん。Salvatore wins. Final round. Get ready. Fight. これどうしようかな。いや、長い長いな。さすがにそれは事故らない。パフォーマーとしてライブに参加。 Round one. Get ready. Fight. ごめん、それはごめん。楽しま Wins. Round 振り向き勝利を出したいな。 fight. 行きまーかわい。行きまーか。行きますまだまだ。えいえい、よけてください。やっ、飛べ。おからのなるほど。そうですよ。投げるとオーバーヒートゲージ減るんですよ。すごくない？てか今まで減ってなかったのやばくない？超不利じゃんって思うんですが、すごい不利だよね。
ちょっと一旦休憩。だって今までこれで 25% とかさ 50% とか 75% うわーってなってさ、投げ通ってもさ 75% のまんまだったからね。やばいよな。やばすぎるでしょ。まあなんだろう、不具合の修正ではあるけどバフはバフだよね。今まで減らなかったものが減るようになったから、これはもうバフだと思う。いや、そう思えちゃう。超絶強化、なんと通常投げでレブゲージが減るようになりました。いいんですか？嬉しいっていう。ほらゼロになっちゃった。おわーすげえ。バカにしてんのかほんと。おかしいだろこれ。嬉しいですけれどもね。いやー、まあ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 、ね、強化は強化だからね。あとはまあ相対的にまあその上のキャラがちょっと弱くなってくれたっていうところはあるから、まあ全然戦えるよね。やっぱ詐欺飛びがやっぱ超強くて、ホタルも詐欺飛びいけるようになったから。これちなみに詐欺飛び当たった後ってさ、しゃがみ C にしてるけどさ、近距離タッチ C の方がいい説あるよな絶対。でちゃんと仕込んで、そうだね。まあ誰でもいいや。これちゃんと仕込みしないとやっぱダメだな、毎回。あ、そうですね。詐欺飛びかなり機能してますね。で、このゲームのやっぱね、読み合い深いところは、弱小竜が、これじゃん。で、例えば、これで、詐欺飛びじゃないですか、これ。なんだけど、確かこれでいけたはずなんだよね。詐欺飛び警戒で、本来無敵、対空無敵がない強小流ブレーキングっていうのがあるんだよね。でこれを出されると、要はまあこっちガードでプラス2なんだけど、自分の飛びがガードさせられないっていう感じになったりとか、まああとはこの詐欺飛びのこのジャンプ D をガーキャンして長飛とかっていうのがやっぱあるんですけど、まあまあ一般的にはまあこれが結構多いかな。詐欺飛びに対して強小流のブレーキングの無敵で、無敵っていうのかな、なんつうのかな、まあこれでやり過ごすみたいな。これされると結構まあめんどくさいっていうか、ジャンプ攻撃こっちはガードさせたいからさ、だからこういうことなんだよね。要はジャンプ D のヒット硬直のところに当たるであろうタイミングで弱小竜を打っておいてでそうすると仕込んどくと、相手は強小竜ブレーキングしてくると弱小竜で返せて、こうやってで普通の小竜だった場合は詐欺飛びになるからっていうテクニックがあるみたいです。まあこんな感じ。まあ今のって何だったんだろうな。今飛び上がった。いや普通だいぶ深いです、だいぶ深い。そうなんです。今ちょっとミスってたけど。
ミスってる。まあ相手見て、相手がなんか返してくるようだったら、まあこれでもいいかな、その仕込み。返してこないんだったら別に、まあまあ最悪返されても、まあこっちガードになってプラス2だから、まあまあまあっていう感じではある。まあでも本来だったら返したいっすよね。ガードさせられるわけだから。っていう感じですかね。先飛びが相当まあやっぱいいよね。攻め継続できるし、これだからこっちの方がいいのか。ああ、こっちの方がいいな。近距離と C に繋いだ方がいいな。レブされてたらどうなるかって感じだけど、レブされてるとソリなかった。あ、なんでお前それやってくんの。そうだ、設定してたわ。 Here comes a new challenger. お前近距離タッチ C につなげるから、そっちの方が確認しやすいし、単発より。 Salvatore. 知らぬいの炎 Round 1. Get ready. Fight. うまい。痛い。いたー、マジか。Round 2. Get ready. Fight. おいしい。パフォーマーとしてライブに Round 1. Get ready. Fight. わかりづれえ。やっぱ知らねえ。ごめん、痛すぎ。踊ろうじゃないか。踊ろうじゃないか。これ伸ばしても知らねえな。えらい、やる。見てるよー。あ、ホタル、あ、得た、やろう。 Round 2. Get ready. 最弱キャラではないから、舐めすぎだから。安いな。
ふざけんなマジ。なんで投げになってんの今の。許さない踊ろうじゃないか。初期バフがゼロに戻っただけ。本当だよ。パフォーマーとしてライブに参加してほしい。じゃあちょっと表彰量どう影響するのか実施。でもコパコパ立ち絵確認の強昇流ブレーキングが届かなくなってるから、多分あれレブ昇流にしないといけないよね。それはどうでもいい。前なんかず前させるなら、いや本当よね。ルームルームクリエイト、公開、非公開、プライベート。プライベートだと招待でしか入手できない。非公開が招待または ID 検索。これでいいか。他の子もないの爆上がりしたのの対空が同居。確かにそうか。そうか。走って昇竜拾いとかあったもんな。だいぶ変わりそうだな、そう考えると。前に進む距離が短くなるんだもんな。言うてだけどね、言うて。ね、ダッシュ昇竜拾いが多分めっちゃエグくなってると思う、あれ。わかんないけどね。これは。ジュリアンさんこんばんは。ジョーはまだです。こんばんは。一旦トイレ行ってくる。出たこれ部屋入れないパターンですよねこれ。ネットワークエラー出る。最近了解。五段人間なら変わらぬクオリティ。いやーなんだろうね、わかんないけど、でも言うてホタルの弱体化されてるポイントってまあいくつかあるんだけど、それだけっていう感じだからね、むしろそれで済んだんだっていう。あとカインが何もお咎めなしなのがやばいと思う。合ってるよな。1783 1783 59187 591は待ってた。親知らず抜歯してきて好きな職業。うわーきつそう。俺親知らずって抜いたことないんすよね。痛そう。またあと1回残してる。なんかフリーザの変身みたいに言うじゃんだそうですね。舞なぁ、舞の勝利をちょっと早くなってくれたら嬉しかったけどな。さすがにそんなうまい話はあらず。
あ、全然全然いいよ。海外の大会は前っていたのかな。少なくとも俺がなんか配信台に映ってるやつをチラ見してるときは前は一人もいなかったんだよな。あ、いたかな、なんかいたかな、いたような気もするな。なんか上東来た時に大浜バランス調整してほしい。ジョーの前にまずアンディが来るから、その時に調整は来るんじゃないですかね、大幅に。まあ大幅なのかどうかわかんないけど、ちょっとだけいや、まあだろうね、そうだろうね。ほとんどホタルしか映ってなかった記憶。ホタル、カイン、ビリー、ガトー、たまにマルコ、まああとたまにロック、テリーとかケビンとかもいたような気がするけど、まああと北斗丸か。はいはい。レーザーズから優勝でメンタルの弱さを克服した感あります。ああ、素晴らしいですね。はい、Hell。まあ、なんつうか、あれですわね。新規のプレイヤーをもうちょっと増やしたいよね。このゲーム。おいっすー。来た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 。お願いします。Round one. Get ready. Fight SPT. おいしい。あ、楽いじゃん。大丈夫か、大丈夫。あ、おった。アタッチした。Round two. Get ready. Fight SPT. そうなんだよね。マジ。見てるなちゃんと。
おまあ、大阪城さんこんばんは。よくわかったですね。これゲームボーイじゃないです。ネオジオポケット。 Round 1. Get ready. Fight. SPG. ごめん。許さない必殺忍びだやったわねすぐワポン。ネオポケは僕でも本体好きで7台ぐらい持ってましたね。 Round 2. Get ready. Fight. いやここねちょっとね戦闘 SPG を克服するのがちょっとこれ大変だよな。飛び道具打てないしな。相手の飛び道具強いからな。あれ返ってくるしな。必殺忍びだ見ててねお兄ちゃん避けてみなさいはっ必殺忍びだち逃がさないやっこっちよ最悪です。避けてみなさい忍術ってうん。 Round 1. Get ready. Fight. SPG. これがどうこれでどうだや逃がさないや SPG. やっと避けてみなさい許さないひえ飛び道具きつくないこれ。 Wins. Round 2. Get ready. Fight. SPG. やってねそれ。やったわね必殺忍びだちあげろの前うっけない必殺忍びだちあげろの前見ててね届かねえのそれ。これがどうガロスガロスガロスこれは良くないことが起きたな。ホタルに泣いててガトーやめそうなのにさ。あ、そうなんですか。ガトー戦えないの。 Round 1. 飛び道具きついか。 Ready. Fight. SPG. もったいない。Wins. Round 2. Get ready. Fight. SPG. 避けてみなさい
ごめん。安いな。やってね。Round 1. Get ready. Fight. SPG. やったわね。やらかした。うそ Wins. Round 2. Get ready. Fight. SPG. うわー、もったいな。今度ショッピングに行きましょう。 Round 1. Get ready. Fight. SPG. うそ 花嵐打ってくる。ごめん、最悪だこれ。Hotaru wins. Round 2. Get ready. Fight. SPG. もったいな。 PG. 出る。届かねえんだよこれマジさ。これどうにかしてくれ。バカ。出なかった。忍術って Round 1. Get ready. Fight. SPG. これでどうだ遅い。
届かないの全然面白くないし。これでおかしいじゃん。ヤカさんこんばんは。これはネオジオポケットのギース・ハワードの BGM。 せっかくさ必死の思いであそこ飛び通してるのにさ、まあやったわね見ててねお兄ちゃん。避けてみなさい許さなきゃ避けてみなさいま Final round. Get ready. Fight. SPG. 必殺忍び出しおっこれでどううわーしゃがし出てる。やったわね必殺忍び出し負けないゲームボーイの RPG ゲーム感、まあ確かになんかレトロな感じしますよね。ショッピングに行きましょう Round one. Get ready. Fight. SPG. 届かないんすかそれ。使ったな。負けるな。見ててねお兄ちゃん。避けてみなさいごめん。こっちよこ SPG. れでどうガイロスガイロスムササビの舞危ねえ危ねえ危ねえ危ね Round two. Get ready. Fight. SPG. え。届かないの。いやー重なってね。 SPG. 許さなくて引っかかる。負けない。避けてみなさいこれでどうごめん。これでどうだ。ごめん偉すぎだろそれ。 Wins. Final round. Get ready. Fight. SPG. 必殺忍び立ちこれでどうやっと避けてみなさいやっガイロスこれはじゃない。ゼロキバ。そうそう。やったわうーん。Wins. 忍術ってなるほど。指をこうやってた。どんな感じなんだろうね。
ホタル使い的には今回のこの調整。やろうやろう。もちろん。もちろん。喜んで。Ma versus Hotaru. Round 1. Get ready. Fight SPG. はい。やったわようん。あ、そうそう。昇竜が弱昇竜が5フレとかなったっすね。 Round 2. Get ready. Fight SPG. これでどうだ SPG. これでどうだせやや逃がさない見ててダメソリー。許さない負けない避けてみなさいガチョウハッチョハッチョこれならどうハッチョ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 これならどうハッチョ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  Now. 危ない。詐欺飛びレシピはいや大丈夫です。てかむしろ今までのやつがいけなかっただけだから、ホテルに。 Round 今までのやつがいける。 Get ready. Fight SPG. 避けてみなさいどうぜ避けてみなさいごめん。やったわナイスハイパーディフェンス。 Wins. Thank you so much. Round 2. Get ready. Fight SPG. 避けてみなさいごめん、引っかかった。うわ、安い。SPG. 許さない Wins. Final round. Get ready. Fight SPG. ガチョウうーん。負けない避けてみなさいうわ、
うわー、打ってきたか。許さないから今度ショッピング Round 1. Get ready. Fight. RPG. うん、触りすぎた。やったわでミスってるけど、許さないよソリなさいガチョウ真ん中っすね、とりあえず今は。 Round 2. Get ready. Fight. RPG. うーん、やったわねマジごめん。なさい高かった。こっちよガチョウこれならどうガチョウよけてみようかごめん、寝ちゃってた。Does Hotel have any weakness? うん、ちょっと弱くなった。DP。 Round 1. Get ready. Fight. RPG. ごめん、最悪やこれ。最悪や。ごめんなさい。Hotaru wins. Round 2. Get ready. Fight. RPG. 許さないからおっよけてみなさいまあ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 、そりゃそうなる。やったわねうわー、これは厳しい。うん、忍術って Round 1. Get ready. Fight. RPG. こっちよ安いなこれ。だ、あ、偉い。うわー、コパン座れた今。 Wins. Round 2. Get ready. Fight.
いやー高いな今の。取り許さない。勝ちのめさいよ。負けない。うまい。痛い。やったわね。鬼に術って指をこうやって Round 1. Get ready. Fight. SPG. これは美味しい。勝利のミスかな今。ちょっとでもジャンプ高いとこ前はね、あれなんですよね。その後が良くないんですよね、あんまりね。ああいう風に繋がるんだけど、ホタルとかは。前に繋がんないんよ。ごめん。なんか普通のジャンプだったわ。Final round. Get ready. Fight. SPG. 美味しい。よくねやったわ。これでどうだ。これでどうだ。コンボ指導技の発生が、いや発生とかじゃないですね。リーチが短い。まあリーチが長い技もあるけど、それだと発生が遅くて届かないとか繋がらない。今度ショッピングに行きましょう。戦 Round 1. Get ready. Fight. SPG. これは繋がる。えっだ赤出し最悪今の。Round 2. Get ready. Fight. SPG. なんか出てるなんか漏れてる。 Wins. Final round. Get ready. Fight. SPG.
これごめんなさい。Win. 忍術って Round 1. Get ready. Fight. SPG. えいえい逃がさないえいやそうそうしそうねえいやまんはっえいやひひはっ SPG. 気合いはっでよ避けてきなさい気合いはっでよ必殺しのぎ出しあげろのまや負けないだはっこれでどうだハクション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 あ逃がさないいやー飛び道具強いよね。 Get ready. Fight. SPG. こっちよこれで SPG. 必殺しのぎ出しハクションハクションごめん。はっえいやはっこっちよ逃がさないだ避けてみなさいえいHotaru. Win. Final round. Get ready. Fight. SPG. だ逃がさないやだハクションハクションこれでどうだ気合いはっでよ避けてみなさいあ、ごめん。やったはっおい、やってな。んで、よいしょ。ハクションこれで Hotaru. Win. 忍術って指をあ、出した。ね強かった。どんな感じ？初感はホタル。ないかうん、マジで話すとあんまり変わってないでしょ。あ、マジで3倍やばい。まあなんか何回か大昇竜漏れの大足が出てる場面とかもあったし、まああとはコンボで拾えてなかったもんね。対空できる位置で空振り続けてます。あー、そっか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 。前進しないんだ。 Training. そうだそうだそうだ。前より前進しなくなったんだ。さあ行くわよそこ結構肝だよな。飛ぶんだったら。 SPG. 今はいいけど時間経つとガラチャンからコンボいくらそう。あー、なるほどね。 SPG. それはあるかも。 SPG. 立ち回りは一つ。それはもうね変わらないよね。これで弾とか取り上げられたら結構ホタル厳しそう。弾の発生とか硬直とか弾速とか含めて、そこら辺なんかどっかいじられたらち
ちょっと苦しくなりそうだな、それは。結局もうここで弾飛ぶか弾の前にぶったたくかみたいな、そういう感じの読み合いになってんだよな。打てないんだよね SPG やるとね、結局。い SPG. やこれワンチャンでもこれさないか、さすがにそれはない。 SPG. あ SPG. ーはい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 。これいけんのか。 SPG. SPG. あ、これでしょ。うんだよね。だからこれはいけるんだよね。 SPG. うん、これは狙えそう。会員戦とかでも狙えそうだな。SPG 中だったらまあまあまあ打ち合いにはなる。まあ、なおかつでもねこれ結構これ相手これ思うんだけど、これ大会とかさ SPG の位置ちょっと違うなってなったらこれ戻って変えてもいいんだよね。てかこれさランクとかでも変えさせてほしいよな。普通のオンラインとかでもルームマッチとかでもいいけど。SPG ちょっと真ん中だなとか先頭だなとか、なんか相手の、まあ、キャラとか立ち回りとか相手が優しければノーとかって言われんの。いやもう問答無用で俺は変えるけどね。ノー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 っつって絶対譲らない。ふざけるな。 SPG. あー SPG. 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 いやでも結 SPG. 構 SPG. あ SPG. ーこれぐらいで SPG. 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 なんかもうこれもなんか2発撃たないでほしいってなってる。課長戦一発でいいレブも。そしたらすぐ返せるのに SPG. 長すぎる。 SPG. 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 まあこれは狙っていこう。うん負けない。 SPG. それはちょっとねって言われます。許してくれないってこと？嘘でしょ。許してくださいよ、ほんと頼むよ。そんなのさ、いいじゃん。SPG. SPG. なんでお前食らってんの？ごめん。 SPG. うわ、結構。まあまあまあ、これぐらいの打ち合いだよね。あとは返せるな。 SPG. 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 してんな。一応打っとくか、これは。間に合わなくても、間に合っても。 SPG. どうかな。なるほどね。でもカインが増えるんだろうな、多分な、ホタル。弱くなって、カインおとがめなしだから。なるほどね。あと、突進系はでもいないよね。ホタルの。SPG. 全然すまんやん。 SPG. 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 SPG.
SPG. SPG. でかいなこれとか。 SPG. SPG. まああえて手出さずに手前で飛ぶのもありだな。 SPG. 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 これわかる。 SPG. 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 ちょうどでもどれくらいの距離だ。これぐらい。うん、これではちょっと踏み込みが足りないっていう距離だよね。ただまあそうね。これぐらいの距離か。痛いのはこれぐらいなんだ。 SPG. SPG. でも SPG. あ、かからないから。 SPG. SPG. カラジャン大 P とか、いや多分そう、それはね狙ってる。SPG. SPG. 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 なるほどね。まあでもかわいそうとは思わないな。ホタルだし、全然いい。 今日カラジャンプ混ぜて着地でタッチ C 置いとくの。かわいそうと思わなくていい。恵まれてるもんなこれな。タバさんおはようございます。遅延軽減の影響は、まあ、ぶっちゃけなんかシーブはそんなにって感じかな。まあもともと早いし、カイン、ビリー、北斗丸。てかね、カインとビリーが俺マジでやばいと思う。北斗丸は、まあ今回2段ジャンプでカウンターだから、まあちょっとね、ジャンプの幅もちょっとちっちゃくなったし、まだいいかなっていう感じはするんだけど、カインとビリーは結構やばいと思う、マジ。あれ壊れてるね。まあ時点で、まあ、ガトーとかあたりかな。対空のフレーム変わったっすね。変わったし、強昇竜が前に進まなくなったから、今ちょっとエータと対戦してもらってたんだけど、前だったら落とせるぐらいの位置とかで、これがスカるから、かなり大変みたいですよ。からじゃあしとこう。だまあでもこの位置ってでもカラジャンでスカる位置、まあこれくらいだよね。うまいか。あ、着地でそうか。なるほどなるほど。でもちょっとね、上のキャラを落とす調整もいいけど、まあ今あんまり使われてないキャラクターの強化とかももうちょっとあればね、いいかなとは思ったけど、今回。グリフォンは救われなかったっすね。
救われないどころか、むしろ不具合を修正されて弱くなってる。かわいそう、マジで。いじめられすぎ。だから北斗丸のナブな、この地上レブブローもたわけてんだよな、こいつな。ガード時の硬直マイナス27からマイナス5に変更ってさ。まあでもそんなもんか。下りでフォローできなくなったから、まあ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 。フリポンが何をしたっていう、まあ投げキャラは不快だからっていう単純な理由じゃないですかね。テリーっすもんね。そうっすね。テリーとかもね、主人公だからね、もうちょっとこう強化してあげてもいいような気はするんですけどね。もうテリーに関して言ったらもう不具合がないからもう何もないっていうね。調整も修正もないっていう。その気持ち少しでもカプコンに分けてあげてやってほしい。残機はでもわかんない。次だって明日でしょ、調整。スト6は。まあなんかエレナと追加と同時に大幅な、なんか、入るんじゃないんですか？テリーはなんもないですね。まあ完成されたキャラクターってことじゃないですか。まあでも言うて強い人いるからさ、なんだっけ、達也さんだっけ、あの人とかさ、まあ、強いじゃん。テリーはなんかまあ多分戦えるんじゃないかなと思うけど、使い手があんまりいないだけで。他のキャラ使わせたらもっと強いね。やめてください、そういうの。使わないんですよ、そういう人は。使ったら強いのかもしんないけど、そういうなんか信念を持って自分の好きなキャラクターを使ってる人は使わないの。いくら他のキャラクターが輝いて見えていても。いや、かなりね、押し引きがうまいっすね、あの人。1回ぐらいしか対戦したことないんだけど、すごいやりたいな、数。ダルシムに信念はなかった。ダルシムは信念ありましたよ。だから使ってたじゃん。別に強かろうが弱かろうが。5から一貫して使ってたと思うんですけど。まあもっと言えば4の頃からか。この距離ってこれ届かないけど、これは届く距離だよね、一応。まあこれを当てたところでって感じではあるんだけど。当たるね。当たんないか。ここら辺で、あ、まあ当たるのか。なるほど。一応ジャンプ A 先端ぐらいの距離が感じか。超ジャンプからの。なるほどなるほど。あとはたわけ丸だよね、北斗丸。こいつ。キャラっていうより自分が馴染めてない感じ。あー、ヒートアップさんの場合ってことですか？このゲーム、なんかまあ始めやすいとは思うんですけどね。なんか、そんなに難しいコンボもないし。あ、俺 SPG じゃないか。一応 SPG 戦闘しておりって。これでかいよな、マジでな。これだけでもだいぶ俺変わると思うんだよね、北斗丸。2段ジャンプ中が確定でカウンターだから、これまあフェイントされるとあれなんだけどさ、フェイントなんかした後もさ、カウンターにしておいてほしいんだけど。
なんかもうちょっとないかな。強キャラならある程度のレベルになるのが早い。どうすかね。でも別に僕前そんな強いキャラではないですけど、なんかある程度形にはなってきたような感じはしますけどね。まあ、とりあえずなんか、あれじゃないですか。触れる技を、まあなんとなく自分で見つけて、まあコンボはまあ最低限やるとして、まあフェイントもそうだけど、まああとはどうやってやるかみたいな、どうやって振るかみたいな感じじゃないですかね。技を。SPG! SPG! はい、ビリーってダッシュできますよ。できるできる。ビリーはダッシュできますよ。あ、ちなみに、ビリーってステップなんで、ステキャンしてください。ビリーってこうじゃん。こう。これ、レブ押しっぱで前押すとステップになるから、レブ押しっぱで前、下、前、下、前、下。これ。こうやって移動してください。これ早いんで。普通にダッシュしてるとこういう感じになっちゃうから。こうやって絵面がすごいんだけどさ。これ必須です、必須。ステップキャラはこれ必須。そう。これレブ押しっぱなしでこうやってやるだけだからめっちゃ簡単。前下、前下。そう。ステップの硬直をこのゲームは、まあ、他の動作でキャンセルできるんで、こうやって。ジャンプもそうだし。小ジャンプとかもレブ押しっぱなしで小ジャンプ絶対になるから、ジャンプするときは、小ジャンプしたいときは、レブ押しっぱなしで、こうやってやった方がいい。ステップ小ジャンプとか。こうやって。こうやって。こうやって。まあ、攻撃出すことで、まあ、キャンセルもできるし。そう、レブボタンはマジ一番押しやすいところにあった方がいいですね。だから僕はここにしてます。ここでこうやって押しっぱなしで、なんかいろいろできるから。マイとかもそうだから、ステキャンが絶対に必要だし。テリーとかはね、まあ、ダッシュだからいいけど、こうやってステキャンして、知ってますね。でもまあまあ使う機会あるけど、そうね、相手の受け身を追っかけるとかぐらいかな。まあ、あとは確定ダウン取った時に技を重ねに行きたい時とかぐらいだけど、まあ、ビリーはまあリーチ長いし触りやすいからそんなに使わないかもしれないですね。その人のプレイスタイルによる。この後なんかねえかな。ランクマ全然勝てんかった。明日も頑張る。ランクマってでも今始めるとどういう感じになるんですか、そのランクって。ステップの方がフレーム消費できたりメリットありそうだけど、いや、そんなことはなくて。あ、最初にあれか。自分のなんか格闘ゲームどれくらいやってきましたかみたいなのを選ぶ感じだ。なぜかっていうと、さっきも言ったように、ステップって、他の行動でキャンセルができちゃうから、だからステップの終わりで、じゃあなんかしようってなっても、ステップの終わりが明確に分かりにくいんですよね、これ。キャンセルできちゃうからさ、こうやって。ここかなってなってもなんか、やっぱフレームの揺らぎが出るんで、フレーム消費するんだったらジャンプ、上入れっぱでジャンプになるから、ジャンプか小ジャンプとかがいいっすね。ステップとかランとかでフレーム消費はまあまあちょっと難しいかなっていう感じ。C から始まった。なるほど。まあ、とりあえずなんかコンボ練習と、あとは、まあフェイント関連じゃないですか。まあこのゲームの、その、なんだっけ。ビリーだったら多分近距離立ち D、フェイントで有利取れるんだけど。とかでなんか連携組んでとか、暴れ潰しの連携とか、ぐらいかな。あとやっぱこのゲーム投げのリスクすごい高いんで、投げ行くときは結構、覚悟いりますね。気軽に打ってるけど。
ランとそんな変わんないっすね。やっぱ途中でキャンセルできるから、どこでキャンセルしてるのかが明確に分かりにくい SPG. 感じですかね。 SPG. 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 どっちよ SPG. いやー、まあぶっちゃけ SPG ない時ってこういう感じになっちゃうけど、芸術買ってもなって感じだよね。 SPG. SPG. どっちよ SPG. どっちよ SPG. ムシャサビの舞 SPG. ムシャサビ SPG. 残念だけど、ムシャサビ SPG. ムシャサビ気合い入れろやこれ。ムシャサビ SPG. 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 ムシャサ SPG. SPG. フェイントもそうだけどリリーと比べて手が忙しい。まあ慣れじゃないっすか多分。まあそんなこと言ったらほんと身も蓋もないんだけどさ、慣れっすね。俺ビリーとか使ったことないから分かんないけど、やってることってさそんな変わんないと思うんで、これでプラス4とかでしょ。 こうぼったくってもいいし。ちなみにフェイン、まあそうか、フェイントここで教えたっつもんね。ここだってね。慣れだけど忙しい。まあスピーディーですよね、ゲーム展開はね。スト6と比べてもまあスピーディーだと思う。小ジャンプもあるし。あとビリーはやっぱこれ強いんで、まず最初これでいいんじゃないかな。これ壊しがやっぱ強いから、3発まで小技確認して直引いけるから、下段からこれぐらいの距離からいけちゃうから、ここら辺はなんか、最初立ち回りとかで崩しっていうかプレッシャーで覚えてもいいかもしれない。とりあえずここまで入れといて、ガードされてたらこれでフォローみたいなやつ。なのでボタン配置未だに変えようか迷う。まあアケコンだとどうなんですかね。レブボタン難しいですね。まあ攻撃ボタンと近いところが良さそうだけど、あとまあアケコンだったらどうなんだろうな。ブレーキングとかフェイントとかは普通にボタン同時押し気合でやった方がいいのかな。ちょっと運指が忙しいっすよね。ボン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 とかボンボンとか。だったらなんか同時押して頑張った方がなんか良さそうな気がするけど、どうなんだろう。そうだな。まあ今日、あとあれやね、そうそうそう。要は、これぐらいの距離で、これ当たんないんだよな。これ届かない。届かない問題をどうにかしたい。こんな感じになっちゃうよな。ほんと安いんだよな。
94。 SPG. SPG. どっちがいいかなこれ。あ、運んだ方がいいのか。ほらよっと SPG. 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 これがマジ悲しい。もうちょっとさリーチ長くていいよなこれな。悲しい。これ悲しいな。やっぱりこれマジ悲しいよな。飛び通ってんのにさ、ここら辺か。先端だったら。 SPG. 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 もうちょっとなんかねやってもいいよね。 SPG. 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 まあそうか。飛び通ってあの距離で飛び通ってまあそうね、まあ、ここら辺もやっていかないといけないな。こ SPG. れが届かないままいて、ちょっとここら辺のなんか視野を広く持っとかないとねダメで。 SPG. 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 ほい SPG. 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 まあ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 、 SPG. これもうちょっと進んでくんねえかな。 SPG. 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 まあこんな感じかとりあえず。まあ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 今日はちょっとこれから買い物に行かないといけないんでここら辺で終わろうかな。ではまた明日頑張ります。明日はまあスト6のアップデートが来るから、まあ、画廊をやる人はまあ少なくなるのかなわかんないけど、まあ画廊今日早いんだってね。今日ねお酒ないのよ。今日お酒も買ってこないといけない。あるね。あるはあるね。あったわ。あったね。うん。あったわ。待って。あったわ。ちょっと冷えてないんだけど、あるわ。はい、延長しましょう。すいません。延長しましょう。まあ、いつものお酒飲みながら撮れもっすね。雑談しながら。でもね、ケイじゃないんですよ。冷えてない上に、ちょっとね、いつも飲んでる 7% じゃなくて、これ 9% なんだよね。どうなの ?9% ってさ、人が寝落ちする前にやめない約束。あー、すいませんでした。はい、頑張ります。すいません。というわけで、まあ今日も、誤差かね。誤差か。とりあえず、まあ、前、強化って言っていいのかなわかんないけど、前投げでレブゲージが回復するようになったんで、ありがとうございます。あ、寝落ちしてたんですか本当っすかいただきます。うわ、モニターアームいいなぁ。いいっすね。こっからなんかさ、面白いことできないかな。エルゴトロンのデュアルのやつ、スマイルセールで買いました。おいくら万円ぐらいだったんですか？あ、モニターアームって俺買ったことないから分かんないんだよな。
まあ相対で強化。まあそうっすね。まあ別に僕前弱いと思ってないから、そもそも。前は頑張れるやつだと思ってるんで。4万もすんのモニターアームって。なんすかそれ。高くない？ SPG! SPG! こっからなんかはないよね。シングル用だと1万円ぐらいで買える。まあちょっと引っ越ししたらでも、どうかな。モニターアームいるのかな俺。わかんないけど。もうちょっとなんか、デカめの PC デスクを買おうと思ってて。する？ SPG! ああ、そういう系なのか。SPG! なんかないかな。 SPG! SPG! あるとゲームの時に細かく位置調整できて正面に持っていけるかも。確かに僕今こう体でね、こう合わせてますからね、モニターに。 SPG! SPG! あ、そうそう、それいいっすよね。物を置けるっていうね。まあ、お酒、でもまあ今現状でも置けてるんですけどね。 SPG! こっからなんかねえかな。 SPG! やっぱ違うか。 SPG! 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 あ SPG! あー、いやーないか。 SPG! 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 まだまだ。いや、そう、空中の超必殺忍び鉢は一応使える用途はできたんだよね。2段ジャンプ中カウンターヒットだから、ジャンプ A で空対空して、まあ空中の超必殺忍び鉢とかもまあまあなくはない。自分が SPG のゾーンにいなくてレブブロー打てないんだったら、まあ空投げ行くよりかは単価高いからっていうのはある。オラっつって、まあ、これで倒しきれるんだったらいいけどね。250。今のスカるんですか。じゃあこういう使い道はできたけど、でも言うてって感じかな。そんなって感じ。こっからなんか拾い直せればいいけどね。そういうわけでもないしね。あ、そう、キャラゲンで使えるようになったって感じですね。ほらよ。なんかねえかな。最近まあなんかこの空中のレブブロー空対空でめっちゃいいやんと思って使ってるんだけど、これが確定でカウンターヒットできるんだったらなんかもっとありそうだけどな。感じだね。まあ普通に拾うのがいいのかなこれ。普通が一番ってことでしょ多分。だと思いますわこれ。
これ使ってないなー最近。実戦でこれを使ったことがあんまりないわ。 SPG. SPG. あんまり使えなさそうでこれ。 SPG. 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 持続当て。この持続当てをなんかもうちょっと体感でいければな。強そうだけどな。まあむずいよね。 SPG. オールガードですか。これスカルノ、インドネシア大統領府長デビー・スカルノですね。それは毎使いではないですね。まあプラス4、まあこれガードでプラス3だから、まあ、プラス5になってればいいよね。毎使ってて草タレント活動家毎使い、そんなわけあらずなんだよな。画面端でプラ5。あ、フレームの揺らぎがあるなこれ。プラ3。いやー、プラ3、プラ5になってほしい。体感プラ4、プラ6。そう、プラ6じゃないとダメなんだよね。そう、プラス6だったらこれつながるんだよね。プラ6。ああ、えらい優秀。プラ5。オクトマルのレブブローのフレーム調整ってあれよくわからない。結局のオクトマルのレブブローは今まではごめんソリですね、これガードされてても登って空中でも下ってこれたんですよ。上り下りができたの、ガードされててもっていう技だったんですよね。でそういう技がゆえにこれガードで確かマイナス20いくつとかだったんですよ。だったんだけどガードされた時に下って空中のブローでフォローできなくなったから、そのフリーフレームがマイナス5になったっす。はい、ガード側が返す余地できた。ガード側が返す余地というよりかはなんつうんだろうな、いやまあ単純になんか整合性を持たせるためにまあフレームがマイナスフレームが少なくなったっていう感じじゃないですか。ガードされてるのに出せてたやつが出せなくなったから、じゃあ空中でガードされてるのに出せてる前提で地上版がフリーフレーム設定してるから20いくつとかで、それだとあまりにかわいそうでしょってことでマイナス5になりました。そう、ガードされたら空中レブができなくなったんで、それできる前提のフレームの設定をしてたから、これがレブブローされた時基本インパクト返しぐらいしか有効度ない感じですか。一応ねあることにはあります。そう、確かにあれ消せなかったんで、だからまあ一応マイナス5だから、まあこれとかは届くっちゃ届くっすね、場所によっては。例えばまあこういう系でもいいけど、空中に飛び上がる系のレブブローは割とビリーだからどうなんだろうな。ビリーってなんかあんのかな。一応なんかこうやって昇竜とかで小技で重ねといて強昇竜ブレーキングで帰ったりとかするんですよね。こうやってこれは相手が空中に浮いてるから空中判定だから
これで返せてるっていうような仕組みなんだけど、でビリーってどうなんだろうね。なんかあんのかな。あとはまあ長飛。 SPG. なんかあんのかな。ほらよほらよ SPG. SPG. なんかなさそう。 SPG. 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 なんかあんのかな。 SPG. これとこれとあーいっぽいけどな。 SPG. あーないのかな。 SPG. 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 なさそうわかんないけど、でもこういう感じになる。 ガードして攪拌、あ、まあガードして攪拌入れるか、あとは例えば他にはまあこれいろいろそのなんだろう、まあ視覚的にちょっと分かりづらいんだけど、これ上段先あるじゃないですか。これ上段先で返せるんですよ。これだってね、こうやって返せるので、これだとちょっと視覚的に分かりづらいから、じゃあなんか突進系のレブブローとかあるじゃないですか。横に突進してくるやつ。で、あの時に、まあ自分がゾーンにいなくて、インパクト返しできないよみたいな時は、まああると思うんですよね、結構。見てからこれで返せるんです、こうやって。で、これでコンボいけるかなみたいな。とかね。みたいな。はあります、一応。だから基本 SPG のゾーンに相手がいて自分がゾーンにいない時で、まあそのブローを、そうそうそう、これだから結構強いっすよ。上段先はかなり優秀っすね。まあもちろんその空中からのレベブローも返せるし、まあ横のレベブローも返せるっていう風になってるから、自分がゾーンにいない時はこれを意識するといいっすね。ジョーの避け攻撃の横蹴りが楽しみ。ガロスペからのやつっすよね。あのモーションですよね。結構でもこのゲームね、そのゾーンにいるときは割と SPG みんな打ちたがレベブロー打ちたがりな人が多いから、まあそこら辺は警戒しといてもいいかもしれないですね。あと起き上がりのガーキャンレベブローとかもあるんで、だから相手がゾーンにいるときはちょっと投げ多めに意識してみたりとか、ちょっと様子見してみたりだとか。ビリーなんかは多分さ、あれじゃない？多分これもうそうね。マイナス6だけど進まないから、まだなんかいい方かなと思うけどね。基本的にでも避け攻撃ってガードされてるとキャンセルできないんで、ヒットしてないとキャンセルできないんですよ。でつまりガードしてるとマイナス6の、まあ、隙が発生するっていう技なんだけど、だからまあ1点読みで相手が SPG のゾーンにいて、起き上がりにレブブローをぶっ放してくるかなってなった時は、まあ避け攻撃、上段避けを重ねてあげてもいいし、あとそもそもの話、レブブローってこれ1フレからアーマーついてないから、だから B だと難しいな。B だと難しいわ。なので起き上がりにちゃんと技重ねてあげればこうやってなるんですよね。潰れるのこうやって発生前に潰せるから、こうやってなのでまあちゃんと相手にその
置き攻めで攻撃を埋めてればまあその起き上がりのぶっぱみたいなのはレブブロは食らわない。潰れるから。あとは投げてもいいしね。投げも結構まあまあありなんだけど、まあ、リスクがちょっとねやっぱ気になるよね。飛ばれてた時にフルコンだからちょっと怖いかなっていうのはある。意外とこのゲームよくできてるとは思うんだけどね。そこそこよくできてるとは思うんだけどね。プロモーションが下手すぎて、まあいまいちその楽しさが伝わってない。やれば絶対楽しいんだけどこのゲーム。そういでもそれめっちゃありだと思う。そうそうそう、キャラ追加ごとにセールで、今このゲームいくらすんの？ Steam とかプレステ版とかではよくわかんないけどさ、これいくらすんのこのゲーム。7000円とか8000円とかすんだっけ。やべ、Steam 開こうと思ったら App Store 広いしさ、全然違えわ。ところどころ犬シナファンに受けるように古臭さ残しちゃってるの新規。いや、わかる、めちゃくちゃわかる、それすげえわかる。まあなんか7920円フルプライスですね。金払って V にやらせたらいいのにって。いや、そう、ほんとそれマジそれ、もうそれだけでいいよマジで。 VTuber さ、ほんと10人ぐらいにさ金払ってさ、なんかそこら辺のなんか大手からなんか大手のちょっと下ぐらいのさ感じのさ人たちにさ金配ってやればいいのにね。単純じゃないだって。これダメなんだ。いやー、あと俺が SPG じゃねえじゃん。本社の商品必要とかありそう。プロモーションするにも本社の商品必要とか。はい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 。やっぱあれなのかな、海外のなんかオイルマネーの人に承認もらわないとダメなのかな。誰も知らない分にこのね、釈迦さんと加藤さんと3年経毎日配信される。いやー、絶対狙えると思う。そう、もう単純なんだよね、ほんと。それだけでいいんだからさ。めっちゃ分かりやすいルートあんのにそれやんねんだよな。そう、日本人ちょろいっすよねマジ。ミーハーしかいなくて。でもミーハーってめっちゃ大事だからね、にわかとか。昔みたいに面白いゲーム作って口コミの伸ばす。じゃあ終わった。終わりましたね。終わった。今日でもツイッチで4万5000人同説の内訳が釈迦さんが約4万。あ、スト 6？ そうなんだ。じゃあ正味普通の一般ユーザーというか、まあそうじゃない人たちは5000人しかってことなんだ。まあビジネスでしょうね。完全にビジネスでしょうね。今は一緒にやりたいと思う時代になった。ああ、そうそうそう、よくあるある。そう言われてた昔。そうゲーム実況とか見ててなんか満足してみて、そうあったっすよね。
元ゲーム業界だったんですね。でもさ、双葉さんとかさ、そういう業界のさ、人が言うとすごいやっぱ、まあそうなんだろうなと思うよね。マジで。SPG. あー SPG. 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 価値観アップデートしてほしい。いや、なんかね、SLK ってなんか古臭いんすよね、マジで。わかんないけど。好きでもないスト6毎日配信してるなみたいな出てくる。辛いなマジで。マジ辛いな。でも仕事だからな、それが。古くからのファンにさせられて復帰できた会社っていうのも分かりますけど。まあでもそうなんですけどね。復帰できただけでもさ、もうでもさ、なんで潰れたのかを考えてないよね。なんで潰れたんですかっていう話でさ。で、なんか潰れた時と同じようなことをやってるから、また潰れんじゃないこの会社。と思うけど。ネオジオ 3D の失敗もあるし、まああとはネオジオランドもあるし、あとはなんだっけ、まあそうネオポケもこけたしどうせ格ゲー流行ってるんでしょって考えが透けて見える。格ゲーが流行ってるんじゃねえんだよな。スト6が流行ってるだけなんだよな。スト6から他の格ゲーいかねえからな、あいつらは。他になんかないかな。レブ課長、ジャス学やろうぜ。まあ、ジャス学別に嫌いじゃないけど、今やろうと思わないしな。好きだったっすけどね。ストロークじゃなくて釈迦さんなら何でもいい。まあでも確かにそうっすよね。そう、それはそう。彼らは何でもいいんですよ。ゲームを見てないから基本的には。ゲームを見てないんだけど、なんか同じゲームやりたいとか、配信を見てて同じ価値観を自分もなんか体験したいとか経験したいってなるから、じゃあ俺もやってみよう、私もやってみようとかさ、やっぱなるわけですよね。これワンチャンいや無理か。女性配信者にやりまくのおじさんが寄ってくるのと同じまあ確かにそう同じ機械用でもやつらはやる機械用結構ハードル高いけどな。どうかな、やるかな。って釈迦さんがやってるから私も機械をやってみようとか機械王のファンアート書いてみましたとかあるよこの時代に。さすがにあるのか。そこまで来たら結構末期だけどな。まあでもそうなってるんであれば、白井さんがやってるからやろうやると思ってない。面白い訓練されたリスナーまあならないっすよね。だからそもそもだってゲーム関係ないじゃんだってあ無理か。これさキャンセルできないの。今のストロークの状況、野球と大谷の状況と一緒。ハラスメントチックでうざい。どういうことそれ。ハラスメントチックどういうことですかそれ。野球と大谷の状況、どういうことちょっと難しい。それどういうことですか。
いやー、YM さんこんばんは。投げ修正来たんで、前は強化っすね。はい。めちゃくちゃ強い。堕落天使はやらないよ、釈迦は。やらないよ。聞かれてないし、そんな話してないのに大谷って大谷ハラスメントで辟易。ストロークってなるってことっすね。まあなんか猫も杓子もみたいな感じではありますからね。格ゲーといえばストってこと。まあでも言ったら昔からそうだったじゃないですか。ストリートファイター2の時代から始まって、そこですごい爆発的なブームがあって、なんかそこに寄ってきたイナゴがさ、SNK 画廊伝説だったっていうのが始まりなわけで、その中でオーエイトファイトのプレイヤーが増える世界、いや絶対ない。オーエイトファイターは絶対ない。それはない。キャンセル猶予が、リアルタイムでサードやってる時誰もサードなんてやってなくてギルティが一番人気、みんな想像できない。そうですね。僕その時ちょうど青リロやってました。はい、すいません。青リロで投撃予選出てました。ワイも酒買ってくる。できてください。ちょっと酒冷やしとくか、ちょっと。酒冷えてねえんだよな。青リロは、でもね、めっちゃおもろかったんよ。いや、ギルティ俺好きだもん、今でも。今でもちょっとやりたいもん、ギルティは。僕すごい好きだったんで、ギルティ。もともとギルティで、本格的にその対人の格闘ゲームをやり込もうとか大会に出始めたのがギルティの青リロだから。つまり僕はもうギルティ勢なんですよ、元。ギルティ勢。ギルティギア。そうなんですよ。もともとはね。ネモさんチック、そうっすか。でもあの頃の人たちってなんか大体みんななんか性格ねじ曲がってて、なんかもうろくでもないやつしかいないから、ザッパ使って、いやザッパ使ってなかった。僕使ってたのはバイケンです。バイケンがメインキャラで、テスタメントがサブキャラでした。ギルティの続編やらないのはなんでなんですか？いや、やらないのはなんでなのかっていうと、多分その時はストリートファイター5やってたし、ストリートファイター6やってたし、で、格ゲー一旦やめてってなった時に、画廊が出るから画廊をやってるっていう、タイミングが合わなかったのかな。多分そんな感じじゃないですか。ギルティはすごい好きっすよ、僕。だから言ったらなんかほら、マチャボーとかもさ、もともとだって大宮のゲーセンで一緒にあいつが中卒ぐらいの時から一緒にギルティやってたし、ずっとギルティやってましたよ、僕。これなんかな、レブブローない時になんかどうにかしたいよな、これ。マンスリ効かないのかな、なんか。無理だね。フォローありがとうございます。Thank you for following。
GOTW は寿司です。ちゃんと3組的なじゃんけんになってるのに。いや、結構ね、俺このゲームよくできてるんですよ。って思ってます。はい。よくできてるんですよって僕が作ったわけじゃないんだけど、よくできてると思うんですよ、このゲーム。そう。割とね、なんかちゃんとしてるんだよね。投げに対して小ジャンプでめちゃくちゃリターン取れるし、でも、その飛べない連携で上入れてると痛いし、このゲーム good. Yes, I like it. すごく面白い。このゲーム嫌いですか？どうですか？ SPG! SPG! 今負けんの？ SPG! ジャニーさん思い出した。 SPG! SPG! そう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 なの？いや正直俺他の SNK のゲーム KOF とかやる気になんないもんな。Need DLC。ああまあそうね。早くしてほしいね。早く DLC 欲しい。KOF は、まあ正直今の時代に合ってない。3キャラクター使わないといけないから。やっぱりハードルが上がるよね。難しくない？やっぱ。あとは最低評価のガラオス3を発売日に定価で買っちゃうくらい SNK ファン病気の人いたここに。でも僕ねガロー伝説3好きでしたよ。Yes, yes, Jump Game, Jump King. せっかくなんで全キャラ S 取りました。でもあのゲームなんか一人用は面白くないですか？なんか演出とかさ、すごいなんか音楽もいいし。僕好きっすけどね。フランコバッシュ。まあこのゲームには出ないんだろうな。DLC2 年目フランコバッシュです。誰が喜ぶのそれマジで。誰も喜ばんて。DLC2 年目フランコバッシュ誰も喜ばないよ。出てこないよね。お、はい、Hello。チェン DLC please。チェンって誰？ What is チェン？ピクマン？ピクメン？ピクメンって誰？スペシャルピクメン誰だそれ？あ、チン！あ、チンね！チンシンザン！わあ、チンシンザンね。ちょっと面白いって思っちゃった。やばい。やばいな。若い人は誰も喜ばないのに、チンシンザンちょっといいなと思っちゃった。バックライホーってやつでしょ。いやー、チンシンザンちょっといいな。マジか。いいね。
ちょっといいね。 SPG! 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 モノマネちょっと似てる。いやでもモノマネだって俺何言ってんすか。だって僕画廊キッズだったっすからね。こう見えて私画廊伝説大好きだったんだから。何言ってんの。サントラも毎日聞いてたからね昔。ヘムジン、ああ勝ち出す勝ち出すやった出すですよね。ちょっと待ってください。面白くないです。売れないんで絶対それ。そもそもThis game is best fighting game. おー、そう思う。うん。いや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 。I think so. SPG! どうかな。 SPG! なかなか SPG! そう。あとはやっぱ北斗丸。あ、でも会員は増えてくると思うんだよな。会員か。SPG! SPG! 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 まあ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 、まあ。大体爆捨てしたいところに打ってくるんだよな、これもな。だからまあ、陳実装ひげ伸びてるだけみたいなイメージ。どういう感じになってるんですかね。でもまあ今のこの感じで見たいですよね。陳新山って KOF にいないですよね。いる？あのキャラクター登場してる？いないっすよね。まあいたら面白そうではあるけど、まあ人気出ないんじゃない？だろうだけっすよね。まあ爆捨てしたいところで打ってくるから。あーダメ。アルフレッド作品の色には、アルフレッドね、飛行機のキャラクターっすよね。少年青いキャラクター。まあなくはないけど、でも誰も知らないっすよ。ゲームがお祭り状態なムードになったら出るだろうけど、まあどうだろうな。スト5みたいに悲しい。いや多分ね、このゲーム早くユリ出してほしい。まあユリの一応マルコのつながりでユリのジムとかねステージでありますからね。まああっても悪くないけど、どうだろうな。まあ一応ミスタービッグ出てくるんで来年。ミスタービッグが DLC の最後ってどうなのって思うけどまあミスタービッグもあるから、まあワンチャン、まあでも次は2年目はギースじゃない2年目はギースとかで出してくるんだろうけど、いろんなキャラのイラストも出てる。あ、そうなんですか。僕このゲームのストーリー一切やったことないんでわかんないんですよ。なんかストーリー興味なくて、格闘ゲームに僕ストーリーいらないなと思ってて。ユリとか、でもフリーマンは出てきてほしいかも。フリーマンは出てきてほしい。
KOF から出るんで来るのは使う。ああ、ハイデルン。ハイデルンか。でもね、ハイデルン出しちゃうとね、やっぱり KOF になっちゃいますからね。ストロークコストのためにワールドツアー全クリ大変でした。すごい偉い。ワールドツアーほんと1ミリもやったことないっす。でもさ、やっぱそういうさ、1ミリも興味ない人もそうだし、ワールドツアーみたいなモードを楽しめる人もこうなんか許容できるその器がやっぱいいですよね、スト6ってね。格ゲーお金稼ぎとか意味不明すぎて PC 壊しそうになりました絶対あのモードはできない俺マジで。そこで作れんのこれ。結構これ頑張って。これさ、前が前進してんのがいけないんじゃないのこれ。知らんけど。やられ判定出てないこれ。これ他のキャラどうなんこれ。知らんけど。まあ、ボックスとかその場だよね。いやまあ、演出は負けてんのかこれは。負けてるね。負けてるわ。負けてるね。だったら許す。だったらいいわ。持続が長いっていうか、なんすかね。やばくないこれ。演出が出てるのに負けるのはちょっとなんか納得いかないよな。いやこれはなんか細かいところだけど直してほしい部分かもしれない。スローモーションになってるのに負けるって結構納得いかないじゃんねえこれ。まあいろんな状況であるけどこれ。難しいわ。ちょっと現実的じゃないなこれは。だったらこっちハイパーの方がいいわ。なんで遅いな。狙ったところよりリスクになってない
まあ難しいっすね。なんかやっぱガーキャンするとさレブゲージ増えるから多分なんだろう、そのガーキャンゲーになるのを恐れてるんだと思うんですよね。ガーキャン仕込んでガーキャンしまくってみたいな技を、要は自分が有利な場面で技を触れないから、でそれってなんか待ちゲーになっちゃうんじゃないっていうのを多分嫌ってるんだと思うんですよね。おそらくだけど。SPG 見切れるか SPG 見切れるか SPG 見切れるか SPG 見切れるかどうかでもさっきの話じゃないけどさ、なんかその釈迦さんとかにさ、じゃあ案件投げてさ画廊やらせましたってなってさ、このハードなゲームやれないんじゃないジャストディフェンスとかさ、ジャストガードからのガーキャン前提のこのゲームまあ仮にやれたとしても、それを見てる人がこのゲームやってみようってならないんだよな。ならないよな。 SPG 見切れるか別にいいよ、俺はいいよ、俺はいいよ、ある程度できるから。でも難しいと思うんだよなこれ。見てて今一番面白い格ゲー。いやわかる、それめちゃくちゃわかる。なんか殴り合ってる感じしますよねこのゲーム。なんか暴力じゃない、暴力殴り合ってる感じするこのゲーム。なんかそのスピード感もいいし、いいんですよねこのゲーム。お互いがやっぱりこう前に出た方が勝ちやすいっていうかさ、まあまあまああるけど、いろいろあるけど、そのノリでプレイするとむずすぎたら結構破壊してしまうかも。 SPG 見切れるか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 まあでもそうね、むずいのかな、わかんないけどまあ難しいだろうなこのゲーム。カインの長飛の球はどうすればいいの？ジャスがしてください。できません。できるまで練習してください。まあでもそうなりますよね。練習だからね。アケコンからパッド。お、いいじゃないですかパッド。SPG 違う。 SPG SPG なんでそれ出た今。違う。それまで行こう。遅いな。これね。遅いな。早いな。これね、これ良くないな。はいはいはい。いや違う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 。こっから
人 SPG 違うな。これがいい感じかな。 25%、まあまあまあ 27% ぐらいか。 SPG で 35% とかか。普通にガードしてて、これ良さそうだね。下手ー、下手。おお、途中でジャストしちゃうとお魚調理中。この時間に何やってんすか。もう11時27分ですよ。あ、でもまだこんな時間なんだね。うわ、当たらねー。ノーゲージでリターン取れないこれ。レブ新宿で免許更新。いいじゃないですか。いいとこ住んでますね。いやー、途中でジャストしちゃうとタイミング変わるわ。これ当たんないのこれ。有料なんで新宿、今まで府中でした。でも有料で新宿ってだって最寄りってことじゃないですか、有料だと。Only level 2、かげろうの前コンボ there。 なるほどね。ありがとう。すごいよく調べてる。いやマジか。でもレベル2なんだ。ガチ勢来てくれましたね。嬉しいですね。よく調べてますよね。いやジャストしちゃうとタイミング変わる。ダメなんだ。弱っ弱っ。ソリ。コメント欄だけ見たらいやいいんですよ。いいの。今はもうだって今はお酒飲んでるし、もう対戦は終わったから今は練習と雑談。ソリ。イドンギはいけんじゃない。あ、これはいけるか。まあ言うてまあ。追い込めたと思うな。なるほどね。
SPG 対戦中、ああ、そうなんですかいや、なんか全然、そんな気ぃつかなくていいっすよ。はい。まあなんかこう、雑談はできないですけど、はい、雑談はできないですけど、対戦中は、なんかこう、集中してるんで、ある程度。ちょっとトイレ行ってきます。よいしょ。12時ぐらいになってやめようかな。言うてあと30分あったわ。ゲージ使いたくないよね、こんなのね。まあ、ヒドゥンギア打てるんだったら、まあ、使ってもいい感じはするけど。刻みましょう私の炎オーラの舞赤すずみよいしょ言うて400しか減らないからな。SPG SPG SPG 様切り裂く SPG これガード、普通にガードしてたらなんか変わんないよな、マイナス。SPG これって2段目ってさ、あー、レンガだね。リスキーか、これは。早いな。早っ。これか。これか。あー。なるほどね。うわ、浮かない。浮かないのか。いた。いた。お酒を飲もう。こういう時はもう酔っ払ってるから。よし。じゃあとりあえずこれからコンビニ行ってくるんで、私配信終わろうかなと思います。というわけでまた明日お疲れ様でした。おやすみなさい。